お疲れ様です。うーたです。今日はですね、ASMR アファメーションということで、あなたはイケてる。で、今回ですね、言っていく、あなたはイケているという言葉なんですけれども、今回もあなたという主語をつけておりますので、自分で使うときはですね、私はイケてるとか、自分はイケてるとか、そういった風にですね、変えて口に出したりとか、心の中で唱えてみてください。で、このイケてるという言葉なんですけれども、この言葉をですね、潜在意識に落とし込んでいくと、実際はですね、イケてないとしても、イケてるようになってきます。どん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 。で、それはなぜかというと、まずイケてる人とイケてない人の違いっていうのは、実際のその見た目の違いはあるんですけれども、もっとですね、深いところに入っていって、根本的なところを言うと、自分はイケてるというふうに思ってるかどうかなんですよね。自分はイケてるというふうに思ってる人は、見た目とか雰囲気とか、そういったところがですね、本当にだんだんイケてるようになってくるんですね。でそれが、積み重なって、本当にイケてる、その人が作られてるんですね。逆にイケてないと思ってる人は、実際にその見た目とか雰囲気とかがイケてないというふうに思っているから、イケてない現実が現れているんですね。だからイケてる人もイケてない人も、一番の始まりのところは、その人が本当にイケてる人間なのかどうかというところではなくて、自分のことをイケてると思ってるかどうかなんですね。イケてると思っていたら、本当にイケてる人間になってくるんですね。なので、まずは勘違いでも、本当にそう思えなくてもいいので、自分はイケてるという風に言ってみる。心の中で唱えてみる。そうして、この動画の音声とかを聞いてもらうもいいと思うし、そうしてですね、どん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 潜在意識に自分はイケてるんだという観念を落とし込むんですね。そうすることによって、イケてるというふうに自分は思った時に、外観とか、外見外見とか、雰囲気とか、コミュニケーションスタイルとか、あらゆる方面で、イケてる自分を、自分自身の、脳というか、潜在意識が勝手に実現するように動いてくれます。例えば、イケてる髪型を探し始めたりとか、イケてる服に興味が出てきたりとか、イケてる人と同じような喋り方になってみたりとか、そういった風な意欲が湧いてくるとか、そういう風にですね、潜在意識が調整をし始めますので、まずは自分の中で自分はイケてるんだという感覚を落とし込んでいくことが大事になります。なので、今回はですね、あなたはイケてるという風に言っていきたいなと思います。では始めていきます。あなたはイケてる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 。
あなたはいけてる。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 
あなたはイケてる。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 
あなたはいけてる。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 
あなたはいけてる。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 
あなたはいけてる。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 
あなたはイケてる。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 ではですね、今日はこれで終わりたいと思います。あなたはイケてるので、ちゃんとそのことを理解して忘れないように、自分はイケてるんだ。私はイケてる。イケてる。というふうにですね、繰り返し唱えたり、口に出して潜在意識に落とし込んでみてください。さらにですね、イケてるあなたが生まれてくると思いますので、それを楽しみにしてみてください。ではですね、またあなたの人生がゆるく楽しくなっていきますように、撮っていきたいと思います。ありがとうございました。またね。バイバーイ。